皆さんこんばんは。クリスタルエンズ役の三上しおりです。それではいきます。心臓を捧げよということで、この番組は2018年初頭に発売予定のゲームソフト「進撃の巨人2」の最新情報をお届けしていく生放送でございます。コメントもたくさん出ておりますね。ということで、本日ご一緒してくれる皆さんをご紹介してまいります。今作のプロデューサー、小犬間久さんです。はい、皆さんこんばんは。進撃の巨人2プロデューサーの小犬間です。心臓を捧げよう。あれ狙い。はい、よろしくお願いします。貯めて出ましたね、心臓を捧げよう。ね、はい。では続いてディレクターの鈴木秀夫さんです。はい、はい、ディレクターを務めます鈴木秀夫です。心臓を捧げよう。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ということでですね、私はすごい今さらに心臓を捧げてましたね。これも生ってやつですね。はい、私は前作でもですね、クリスタレンズの声としてね、出演させていただきましたが、今回こうしてなんかお呼びいただき本当にありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ということで、今日の放送ではですね、プレイステーション4、プレイステーションビータ、ニンテンドースイッチ、スチームで発売予定のゲームソフト「進撃の巨人2」の最新情報はもちろん、なんと世界初となりますゲームプレイの模様をお届けします。初出し情報がいっぱいということですね。はい、そうですね。今日は、いろいろどういったゲームに仕上がっているのかっていうのをこの生放送で、発表したいと思いますので、最後までぜひお付き合いください。ぜひお願いします。そしてなんと今ツイッターとかお持ちの皆さんにお願いがあるんですけれども、ゲーム発売に向けてなんとイラストも紹介できたらなと思っております。ツイッターでハッシュタグ進撃の巨人生放送をつけてぜひつぶやいてください。進撃の巨人生放送は漢字とひらがなでお願いします。紹介できましたら番組の後半で紹介してまいりますので、じゃんお願いいたします。それではまずはゲーム進撃の巨人2についてどんなゲームなのか、これまでに公開された情報と合わせて改めてご紹介できればと思います。では小犬間さん、鈴木さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ではですね、こちらの方をご覧ください。はい、タクティカルハンティングアクションゲームということで、進撃の巨人はですね、爽快感抜群の立体機動アクションを駆使しまして、進撃の巨人の世界を体感できるというゲームになっています。すごい飛び回ってますもんね。はい、次のスライドお願いします。でですね、2作目はここがすごいということで、より爽快により熱く進化した立体機動アクションということでですね、前作も非常に立体機動アクションに関して好評だったんですけれども、さらにですね、そちらの方をですね、より新しいアクションとかも追加しながら作り直してきましたので、ここはまた2作目のすごいところかなと思っております。すごい回転して切り込んでますね。でですね、ちょっと一つ抜けましたけれども、ごめんなさい。生カメいいですかね。8月に、ゲームスコムっていうドイツのケルンで毎年行われている世界最大のゲームショーがあるんですけれども、こちらの方でですね、初出しということで、進撃の巨人2作目作ってますよということで、海外メディアの対応をしてきました。でブースも出してですね、ちょっと今下の方に映ってますけど、美人の三笠さんそうですね、前作は石川優さんとかに結構やってもらったんですけども、あれちょっとなんか見覚えのあるお顔があれ、これもしかして鈴木さん？私ですね、あらぬ方向を見てるのは私です。鈴木さんもバッチリ清掃で行かれたということですね。という形でですね、やっぱり欧州も北米も世界中で大人気の進撃の巨人ということで、1作目ですね、実はドイツのゲームスコムで、作ってますよというのもやったので、2作目も同じような形でやらさせていただいております。今日海外でご覧の方とかもいらっしゃるんですかね、見れるようには。
そうですね。YouTube ライブの方とかも流してますので、多分海外の方は特にそっちの方が多いのかなっていうそうなんですね。形ですね。ありがたいですね。はい。では続いてまたスライドに戻っていただいて、で、新アクションということでですね、自分もパワーアップしたけれども、巨人もパワーアップしているということで、そうですよね。そうですね。覗き込むとか、よじ登るとか、飛びかかるとか。ちょっとなんか鈴木さんの上にいますよ。食べられますよ今。覗き込んでるのあります。ちょっとね、関節どっちに曲がってるんだっていうのもありますけれども、より巨人らしく恐怖感が出るような巨人の動きというものを今回ですね、追求してゲームに入れ込んでいます。うわー、もうちょっとやそっとじゃあまり倒せないようにもなっていたりとか。そうですね。急に襲いかかってきたりとかですね、結構スリル満点なゲームになったかなと思っています。にはさらに恐怖が。はい、それでですね。はい。ストーリーなんですけれども、シーズン1からシーズン2までのストーリーを後で収録ということで、今回はシーズン2までと最後ちょっとゲームならではの終わり方をして、ストーリーは終わらせようと思って今作っていますけれども、今出てるのはシーズン2のそうでしたね。アニメでもありましたね。サシャの8段階もで、このビジュアルはですね、アニメのじゃなくてゲーム中のやつをレンダリングしてきましたので、こういった形でゲームで再現されてますというのがわかるかと思います。そちらもストーリーも楽しみですね。はい。それで次のスライドで、プレイヤブルキャラクターですね。こちらの方ワールドワイドでですね、結構ユーザーさんに10人じゃ少ないっていうのを結構お叱り受けまして、じゃあ何人だっていうところで、今回30人以上にボリュームアップというところをしました。いや、素敵なのはそのユーザーさんの意見をちゃんと取り入れて作られるところですよね。そうですね。結構立体機能ってアクションとして結構似てるところがあるので、主要キャラが使えると楽しいかなっていうところで作ったんですが、いろんなキャラクターに皆さん思い入れがあって、さすが進撃の巨人いろんな方愛されてるなっていうところを改めて思いましたので、今ニューって出てるところが、シーズン2でも出てきているナナバとミケとゲルガーというところもプレイヤブルにするというところと、あとはニューが出てないところは前作から引き続きということで、今作はいろんなキャラクターで遊べますので、ぜひご期待してお待ちいただければと思います。楽しみですね。ということでいろいろとパワーアップしたということなんですが、小沼さん、鈴木さん、ありがとうございました。それではここからは早速ゲーム内容最新調査報告。このコーナーでは「進撃の巨人2」ゲーム内容調査兵団からの最新情報を小沼さん、鈴木さんからなんとお伝えいただけるそうですね。ということで、どんな情報を教えていただけるんでしょうか。はい、それではですね、こちらの方をご覧ください。じゃん。調査報告1、プレイヤブルキャラクターとしてハテナハテナが登場ということで、ここをめくってまいりたいと思います。一体誰が登場するんだろうな。私何の役だったっけな。横から果てしないプレッシャーを感じますけれども、めくっていきたいと思います。ドキドキドキ。はい。クリスタとユミルが登場します。わあ、ありがとうございます。嬉しいです。喜んでくれてこちらも嬉しいです。私がここにいる理由もなんか分かった気がします。いや、ありがたいですね。やっぱりクリスタがいたらやっぱりユミルもいないと思っておりました。ユミルだけ出したら多分怒られそうな気がしましたので、そうですよね。ここにサキさんがいた方が良かったかなと思いましたね。ではなんかその姿とか見たいな。ちょっと見たいな。プレッシャーが強いですね、今日は。やっぱりちょっと見たい人も少なからずいると思うんですよね。はい、わかりました。では、ゲームのですね、クリスタ、ユミルの、姿をまず見てみましょう。なんかいいですね。ニコイチみたいな感じ。2人で1つみたいな。そうですね。常に一緒にいる感じでシーズン2は終わっていますので、ちゃんと名台詞も付け加えられ、
いいですね、華麗な感じではい、飛び回ることでしょう、2人とも。ことでしょう。はいことでしょう。はい。憶測。はい。さらにですね、クリスタとユミルのイベントシーンも撮ってきました。おー、なんとこれは記憶に新しいアニメのシそうーズンですね。 2の中で描かれたあのシーンですね。印象的なシーンだと思うんですけれども、ウトガルド城の。はい、クリスタとユミルの名シーンはたくさんあるんですけれども、はい今回はウトガルド城でのイベントシーンというのを選ばさせていただきました。はい。なんかせっかくこう止めがコメントでも王がいっぱいあったそうなので、この王の数すごく多かったみたいなんで、王ななんかちょっともうちょっとこう動く姿もうほとんど具体的に言われてしまいましたけど。動く姿が見たいな。ゲームはゲームムービーが、ね、ゲームは動かないとですもんね。そうです。はい、さらにですね、今回はですね、三上さんのためにとっておきのクリスタの、イベント動画、ご用意しましたので、本日初公開になります。ゲームでの映像となりますので、ぜひご覧ください。これが知ってる、このシーン知ってるぞ。まさかユミルが。ユミル、私の名前ヒストリアっていうの。思わず見入ってしまいました。どうですか。いや、すごいですね。やはりこのシーンをそこのシーン出しちゃってよかったんですか。結構大事なシーンだったと思うんですけど、はい、ちょっと出し惜しみはしないということで。ヒストリアレイス役もやっております。はい、ドイツ人物ドイツなんですけどね。人ですかね。はい。はい、ありがとうございます。すごい印象なシーンだと思うので、そうですねこういった形でですね、アニメの印象的なところはゲーム中でも再現されますので、ぜひご期待いただければと思います。いいですね。それではすごい感慨深い気持ちにもなっているんですけれども、どんどん参りましょう。続いて、はめないんですね。はいはい。調査報告2に参りましょう。では小沼さん、はい続いてはどんな情報でしょうか。はい、調査報告に、はてなはてなが作成可能ということで、今作の目玉でもあるこの調査報告が上がってまいっております。何が作れるんですかね。はい、じゃあめくってみます。よいしょ。はい、今作ではですね、オリジナル主人公とともに「進撃の巨人」の世界を体感してもらう、ゲームシステムとなっています。私今コメントと同じ気持ちですよ。オリジナル主人公、はい、つまり自分だけの巨人の世界を描けるわけですか。そうていうかですね、前回はですね、いろんなキャラクターになり変わって、そのシーズン1の「進撃の巨人」の世界を楽しんでいただいたんですけれども、今回はオリジナル主人公の目線で改めてシーズン1からシーズン2の、ストーリーを楽しんでいただこうということにしておりなるほど。ます。はい、オリジナル主人公がどんなものかすごく気になります。はい、それではですね、皆さんにですね、実際のゲームをプレイしながらご説明したいと思います。はいな、るほど。では早速鈴木さん、はい。ゲームプレイということで準備の方はよろしいでしょうか。はい、コントロー大丈夫です。ラーもうはい持ってバッチリですね。もう持ってます大丈夫です。それではここから世界初公開となりますゲームプレイを見ていきましょう。それではよろしくお願いします。ここに一冊の日誌がある。これ本当にこういった形でスタートしますよっていうのを今実機で持ってきてるので、こういうスタートになります。そうなんですね。記録者たるその兵士がどのような人物であったのか、男性であったのか女性であったのかすらも今となっては
それを知る術は残されていない。ちょうど調査兵団の日誌が残ってて、それを紐解いていくみたいな、その記録とともにストーリーが進んでいくっていうようなイメージです日誌をね。通して紐解いていくオリジナル主人公につながる名もなき一人の兵士そうですね。じゃあそろそろ戦いはい飛ばしていただいて、行きましょうか。はい全部はちょっとあれあーもうこれはね長いものでう製品版をぜひ見てほしいですね。でその現在の自分の置かれている境遇とかの説明があった後に、そしてシーズン1でこれ、また作り直してるんですけれ奴らども、に支配されていた恐怖。はいこの最初のアルミンさんのナはいレーション。鳥かごの中に囚われていた屈辱を。巨人だ。迫力がすごい。そうですね。穴を開けられた。でこれで主人公目線ですね。はい。前作はここだとエレンとかの目線なので、そういう目線で描かれてるんですけども、これはそう一緒にいたっていう体ですね。自分で声当てちゃいそうになりますね。まあちょっと衝撃的なところから始まって、助けに来てくれた。じゃあちょっと衝撃なシーンがと思ってちょうど今鎧がちょっと出たところで、はい、ここで一回止めました。すべてお見せするより今は、見たばっかり。じゃあ次の方にはい行きます。スタジオからまさか周りからみんなって言われちゃった思わなかったですよ。はい。 100年の平和がで、はい突如出現した超大型巨人によって壁とともに破壊された。まあ子供巨人の時代から侵入を許した人類はボールマリアを放棄。その活動領域をボールローゼまで後退させた。志願しなくに暮らしていたアルミン・アルレルとミカサ・アッカーマン、そしてエレン・イェーガーが第104期訓練兵団に入団したのは847年、巨人の襲来から2年後のことだった。巨人に全っててをいう調査奪われた彼は日誌が誰かわからないけど主人公の日誌がっていうことでこれを読んでいってストーリーが進んでいくっていうようなイメージですかね。鎧の巨人への復讐を果たし、一気にこう現実になる。結構見入っちゃいますね。その思いを告げる今回オリジナル主人公を採用し第たのは104期訓練兵団へのそうですね。今日説明する中で、はいご説明したいとは思うんですけれども、やっぱ誰かのキャラにもなれますし、はい誰かのやっぱりキャラクターがすごい好きだからもっとキャラクター出してくれ、エレン以外にももっと使えるキャラクター出してくれってことがあったと思うんですけれども、いろんなキャラクターとですねこう触れ合えるためにはやっぱり自分がそこにいた方がより楽しいだろうということで、今回はですねオリジナル主人公で行こうということを決めました。はい。そういう理由が。だから自分が調査兵団の一員になってああ、それ嬉しいですね。ミカサとかヘレンとかと一緒に戦っていく。あ、それは確かに感動しますね。自分がやっぱりアニメの中に入りたいっていう方も結構多いと思そううんですよ。ですね。貴様は何しにここに来た。入団式の入団式。人類の勝利の役に立つためです。それは素晴らしいな。貴様は巨人の餌になってもらおう。そうだね。三列目、後ろを向け。あーキーズさん。貴様は何者だ。いつ見ても迫力がね。迫力がありますキーさんは貴様は何のためにここに来た。シーンは本当に。憲兵団に入って内地で暮らすためです。そうか。貴様は内地に行きたいのか。はい。小犬さん、今いいとこ。ごめんなさい。これでへこたれる者が
憲兵団になどなれるものか。オリジナル主人公じゃなくてキースになりきってます今。あ、そうでしたよね。ケース CV 小島さん。貴様は何者だ。っていう形で、あ、なるほど、視線が自分に向けられましたね。これでキャラクターエイトで自分をここの後に作るということ作っていくですか。って形になります。で、あちょっと簡単に、はいーはい。あ、まず男女が選べて、その上でそうですね、男女選べて体型とか顔とかも結構いろいろ。身長も選べちゃうんですか。こう頭の大きさなんかも、頭の大きさも。腕でこれですね、胸囲とかですね。脅威。で腕とかの太さうもわ変えたりできますね。胸とかも大きくできちゃうんですね。まあ女性キャラはちょっとそういったものもあったり。なるほど。あ、いや別にね、だってこうね、やっぱ好みがあるじゃないですか。ちょっと待ってください。かなり今可愛い。いろいろといろんなパーツ用意してますんで。でさらにパーツごとに細かい設定なんかも、目の大きさもですか。角度なんかも、角度。はい。位置も変えられたりと。すごいですね。位置の上下とか。そうなんですよ。キャラメイキングするときにもっと目上げたいって思う人が多いんですよね。すごい。細かくいろいろ調整できるんで、これ一応ハマり出すとなかなか抜け出せない。確かに。そうなんですよ。作り出すと止まらないですけど楽しいですね。自分に寄せたくなっちゃいますよね。そうですね。はい。で、体型とか顔だけではなくて、こういったこれはインナーですね。インナーのあと色なんかもこうやって変えられます。おしゃれな。おしゃれなものにもできます。あら。おしゃれ好き男子にもたまりませんね。で、ちょっと今回講談社さんにも OK いただいて、ジャケットなんかの色もそうですね。一応ちゃんと版元にも確認させていただいて。そうですよね。ちょっとすごい。なかなか見れないですよ。本当どぎつい色にしていただいて。アニメでも見られないです。でも絶対見れないこの色が。やっぱ飛び回る。そうですね。実際に飛び回りますね。はい。これはもう本当にいろいろと本当に細かく変えられちゃうんですね。この時代のファッションリーダーになります。確かに。ちょっと今回はちょっと事前に用意した三上さんに見せたものを金髪ですか？一応要求出してみたんだけど本当にできたの？ちょっと今日ご本人にやってご本人には投稿及ばないなと思ったんですが、ちょっとこちら用意させていただきます。いいんですか？こんなに可愛く作っていただいて。いやもうなんか三つ編みにすればよかったな。すごい。ありがとうございます。で実は三上さんには主人公用のボイスも別途取っていただいてい実たはそうなんんですよ。で、今回はちょっとそちらの方もちょっとみんな私がそこに触れたからって脅威に関しては触れないことね。ちょっとコメント気になっちゃうんですよ。そうもっとあるやろね。確かにね。じゃあ一旦そこは個々でね思うがままに作ったらいいです。でこちらで進めさせていただきます。で、ちょっと名前もせっかくですので、ぜ三上さんのお名前をいただいて、初めてです。自分のキャラにフルネーム自分でつけるの。なんかちょっと照れちゃいますね。自分がついにアニメキャラになりたくて声優目指したんですけど、いよいよ作品の世界に入れちゃうわけですね。そうですね、気をつけていただいて、先に名前が来て、その後名字になります。ファーストネーム、ラストネームなので、はい。例えもちゃんと出してくださってありがとうございます。じゃあこれで完了ということで進めます。ありがとうございます。お願いします。髪型一緒。もう反映されてます。そんなすぐにですか？そうか。お前もバカみてえな名前だ。下げてここに何しに来た？すみません、これは悪気はないです。悪気はないです。これ知ってたからって言って悪気があるわけじゃないです。チース。そうですね。食いぶちを得るためです。バツ。笹みたいな。おい、ここが食堂だとでも思ったのか。いや、芋美味しいっすよね。気がないなら今からでも開拓地に戻れ。これ好感度とかあるんですか？そうですね。この後第104期訓いろんな練兵だ。キャラクターとのよく聞いておけ。なるほど。そうです。こういうところにはそういったような要素もあっせいて。ぜい巨人の餌になるしかない。ただのポイントを勝ち気。選ばないとですね。そんな貴様らに綺我々が麗。巨人と戦う術を叩き込んでやる。餌のまま死にたくなければ
必死に食らいついてこい。今回 PS4 で出してますけども、前作よりもですね綺麗なになるようにいろいろシェードとかもいじりましたので、だいぶはいそれ神戸にもつけたのでありがとうございます。いやすごいですね。こんなに早く反映されるゲームはここまで進化してるんですね。でもうすぐゲームに入るということで、はい、これ訓練兵団の第1章が、第1章の第1話が始まる。なんかこう強さとかあるじゃないですか。はい、それはなんか初期はこう決まってたりするんですか。主人公から初期は決まってますが、ただ成長もしますので、はい、そのうちだからどんどんいろんなバージョンに仲間と共にどんどん強くなってくる。はい。目標地点まで移動しろ。赤。これが最初の任務ですかね。右側に今こう地面吸ってますけども、前作はああいうのなかったんですけども、そういったところも細かく再現するようにはしていってます。はい、でこう立体起動値の起動装置の性能とかもどんどん上がっていくようになるんで、最初はこう吸って移動なんだけど、そのうち空中だけで行けるようになったりとか、そういったところも再現はしています。地面にさーっていくのもすごいなんかアニメのなんか一期のオープニングみたいな。だからアニメでよく見るかっこいいようなシーンをゲームの中でもちゃんと再現できるようにということで、結構ですね前作以上にそういったところは頑張ったかなとは思っています。すごいですね。確かになんかこう煙のしぶきとかがリアルになってますね。これはなんかチュートリアル。そうですね。前作もこれシーズン1やったので、こういったその訓練兵団の下りはやってるんですけれども、今回も新たにシーズン1からオリジナル主人公で体験していただくということをやっています。確かに1の時はエレンですね。最初は。なんかこの的もすごいなんかリアルになってるような。そうですね。バージョンアップしてます。バージョンアップ、私すらもバージョンアップ。どこまでも進化し続けるわけですね。確実に攻撃を当てろ。実技は苦手だけど、なんとかしないと。ここの操作方法とかもやっぱり1の頃と変わらないですか。押すボタンとかは。ちょっと若干変えたんですね。そうなんですね。前回ですと対象物に対してアンカーを刺した後にこうやって旋回する移動をしてたんですが、今回ですねロックオンしたままもう普通に自由にもうこうやって立体起動で移動できるように。なるほど。ここもですね、どちらかというと、アニメを再現するとか、アニメのシーンとか再現するのはこっちの方がいいだろうということで、進化させた。あんまりこうアクション部分普通操作系いじらないんですけれども、前作よりもやっぱ良くするためにはここかなっていうところで、でもまた新たに楽しみも増えますよね。そうね、だから最初ね前作やった人がちょっと戸惑うかもなっていうのは思ってますけれども、チュートリアルありますから。そうですよ。これやっていただければ大丈夫かなと思います。すごいですね。もうぬるぬる動きますね。次は大型の巨人だ。巨人によっては攻撃すべき部位が複数ある。確実に狙え。上と下だったりとか位置が決まってるんですね。これはそのうなじ狙ったりとか、足狙ったりとかをちゃんとやってねっていうようなチュートリアルになっています。はい。ちゃんと右上にチェック入るんですね。一通りのだからそのチェックマークがつけば一通り操作したことになるので、それをやっていただければすぐ慣れるかなとは思います。わかりやすいですよね。なんかこうボタン何を押せばいいか忘れちゃうときにもあそこにボタンマーク書いてるんで、すごいわかりやすいなって思いました。9大点だ。キースさん厳しい。はい。で基本の操作に関してはこれぐらいというところで、一旦こちら戦闘は終了して、さっさと次の訓練地点へ向かえ。今作のもう一つの魅力となります日常パートの方に入りたいと思います。日常パート気になりますね。日常パートははい、ですね、東京ゲームショウでもご紹介したんですけれども、今回戦闘シーンとの対比という意味で日常パートっていうのは平和な感じになってるんですね。はい。で、はい、こんな感じです。はい、出ましたね。はい。
前作も、はいまあなんだ、キャンプっていう形であったんですけども、ちょっと今回拡張しまして、増改築を繰り返しまして、増改築町になったっていうような。町になったんです。復帰してる。あら、本当に皆さんの日常が垣間見えますね。そうですね、たくさん確かに復帰しないとですよね。そこですか。なんかこう普段どうやって過ごしてるんだろうってやっぱ思うじゃやっぱもないですか。う常にやっぱ体鍛えてかなじゃと思ますないいとので、はい。飛べないですもんね。こんにちは。でいろんなお近くに行くとこう会話が聞こえたりとか、ちゃんと音声も流れるんですね。でああいうビッグイマークがあるところとかに行くといろいろストーリーが進んだりとか、そうですね。エレンですか？こうやっておよりですね、はいなんていうのこう会話を目で見て楽しむというか、確かにこっち向いてエレン喋ってるっていう感覚になりますね。なのでこれは自分まさにオリジナル主人公でやってる意味がここで出てくるっていう、このまあこうやって出てくるキャラクターやっぱりもう30人ぐらい。そうですね、もっといますもっけど、といますか。じゃあやっぱり自分の好きなキャラとこうやって自分で喋れるみたいな感覚もここで味わえるわけですね。まあ仲良くもなったりとかすると会話が変わったりとかっていうようなのとか、まあゲームならではのこう会話みたいなのも仕込んでますんで、そこら辺もねですね楽しんでいただきたいなと思います。おやおや貴様らやる気がないならさっさと荷物をまとめて開拓地にでも移ったらどうだ。駐屯地では訓練場とかもあるトので、ーマス・ワグナー、貴様のような無駄飯ぐらいでも人手不足の開拓地なら追い出されることトーはあるまい。マスだって頑張ってんだよ。ミーナ・カロライナ、貴様は豚小屋出身だったな。ならば豚として暮らすといい。巨人は豚を食わんからな。いやミーナだって頑張ってとはる。いえ家畜以下の貴様を豚が仲間に入れてすごいくれるかは疑問だな。まあアニメだから許されますね。まあ今私がこれ言ったら多分パワハラであるんですけど。三上お前は豚小屋出身だったなって言われるんですね。立ち直れないよ。怖い。私本当に豚になろうかな。ダメ。いやでここでまこたれはいまたこれ私選んでください。選ばないといけない。ちょっとなんか私結構辛口だからな。罰。罰でもう兵士になるの諦める？いやそれは諦めたくないよ。今光った。そうだけど光った。今よりも訓練成績を上げるのはち正ょっと直なところ難し有い気も効度がするんだよな上がったりするとこう上がったはいキャラクターにああいった形で全力で取り組んだエフェクトがつきます今のので、成績なわけだし。そうなんですね。でもあなたはどうすればいいと思う？みんなの好感度は上がらなかったか。上がらなかったですね。三角いろんな人の知恵を借りたら。いろんな人のいや違うんだって君じゃないよ。私はみんなの好感度が欲しいんだ。みんなの長所を学べば兵士として成長できるかも。もしかしてこうみんなを落とすのは分かった。トーマス女子には優しいんだ。そういうこと？そうだな。よし。後でお互いの成果を報告し合おうぜ。お前が言い出したんだし、お前も付き合いよな。熱くなる。2回も好かれちゃいましたね。選択肢によって有効度上がったり下がることはないんですけども、絶対正解を選ばなきゃいけないようなものでもないので、皆さんお好きな選択肢選んでいただければと。有効度を上げるゲームでもないので、まあ上がると何かしらいいことあるよっていうのはありますけれども、はい、なんかそのエッセンスとして街の中で楽しんでいただきたいなとは思います。おお、クリスタが輝いてますね。いやー、すごいですね。でもいろんなやり込み要素があるんですね。こうやってそうですね。こうやって腕立てに変わってます。あらあら。こうやっていろいろなキャラクターとこう親交を深めていただいて、より進撃の巨人の世界を理解するのと同時に楽しんでいただきたいなと思います。あら、エレンさんが、そういえば、いやちょっと共感性高い女子ってモテるって言うじゃないですか。実は自分も三角。しかもダイレクトに。ダイレクトにあれだけ今言うことが上がったっていうのが。なるほど。わかりやすいですね、ゲージも。ちょうどクリスタもいるので。あら。元気かな。ちょうど。怪我とかしてない？見下ろしてる。可愛いですよね。
怖いですね。チコにちょっと強がっちゃいますかね。あんなの余裕だよ。あれちょっと待って。まあ心配してくれてる裏返しですかね。そう。三上さん結構自分が仲良くなろうという人に結構冷たいこと言いますよね。なんでしょうね。なんか気を引けないんでしょうね。冷たくあしらったらこう。ちょっと待って、サシャがいる。サシャ、芋ですね。お肉これ調理場か上官の食料庫どっちにあるか。調理場ですね。調理場。やっぱ食料庫でしたかね。上官の原作だと上官の部屋から盗んできてたりしちゃうんですけどね。すごいいっぱいいらっしゃいますね。まあ他にもはい。ちょっとするし。ポニーさんもいる。ここれはやっぱりこう時間帯とかなんかこうタイミングによって出るキャラクターもそれぞれ。はい、ストーリーが進んでくったりするといろいろ変わったりとかします。はい。そこな。さあ、お前だ、お前。ほれ、落とし物だぞ。これお前の日誌じゃねえのか。照れるな。やめとくれよ。いや。そうか。もう落とさねえように気をつけろよ。お前は104期の訓練兵だよな。あなたは誰ですか？こういう時は自分から名乗る。一応中東兵団の隊長をやってるもんだ。私。お前も104期の訓練兵だってんなら。上官さんとの付き合い悪いかもな。エレン・イェーガー。自己紹介しました。お前もエレンや俺たち冒頭で一緒にエレンとかと一緒にこう釣りのマイクで泊まれてってで船に一緒に乗ってるみたいなところあったんですけど、前飛ばしましたけど、そういったところでもともと仲いい設定にはなってます。なるほど。今じゃ俺が親代わりみたいなもんだ。そうですね。お前も同郷なんだし、困ったことがあれば俺を頼ってくれよ。優しい。また選択肢が出ました。昔の3人はどんな感じでしたか？昔のあいつらか。今とそんなに変わらねえ気がするな。まあ詳しいことは本人たちに直接聞いてみろよ。承知しました。とにかくこれからよろしくね。それと悪いんだが、さっきの落とし物の中身少し見ちまったんだ。プライベートですよ。細かく書いてあって驚いたぜ。こういう観察力ってのは大事なもんだ。その日誌はきっと何かの役に立つと思うぜ。しっかり続けろよ。はい、しっかり続けていきます。でちょっと今回お見せはしないんですけど、調査日誌、主人公が持っている日誌というものがありまして、そこの日誌にいろんな情報が追加されていったりみたいな形で、どんどん情報が溜まっていくという知らされていくわけですね。じゃあ日常パートは一旦今回はここまでというところで。そうですね。はい。ということで皆さんご覧いただきありがとうございました。初のゲームプレイを見させていただいたんですけれども、いや本当になんか戦うだけじゃなく盛りだくさんの内容で、やっぱりこういろんなキャラと会話できるのってすごい素敵ですよね。ありがとうございます。しかも主人公目線で自分が主人公になって話せるっていうのがまたなんか嬉しいなって思います。そうですね。で、今回はですね、ああいった形で、自分の分身をゲームの中に登場させて、いろいろなキャラクターと日常パートも楽しむということをやろうとしています。で、今回はですね、もう一つ情報として、お出しするのは、キャラクターのですね、私服の姿もですね、ゲーム内に登場させようと思っています。いやもしかして今日私ここにいるんですけど、クリスタレンズ役やらせていただきましてありがとうございます。あれクリスタの私服見たいな見たいんですけど、ちょっとおこがましいですかね。はい、実はですね本日、ちゃんとご用意してますのでこちらをご覧ください。好きです。
ロングスカート好き。いやー、この服はウトガルド城の時のそうですあのね。服になりますかね。破る前のスカート。常に調査兵団の、はいジャケットとか着ててもやっぱりなかなか日常感出ませんので、そうですねこういった形で日常感を演出しようということで、いろいろ用意しております。すごい、ありがたいですね。であとはですね、今日はですね、ちょっと三上さんに実は私からも一つお願いがありまして、もうなんなりと。はい、はいありがとうございます。今回初登場となる日常パートでの、クリスタとのやり取りを再現したいのでご協力いただきたいんですけど、よろしいでしょうか。もちろんです。ありがとうございます。私服見ちゃいましたからね。はい。ではですね、やり方の方を、ディレクターの鈴木の方から説明させていただきます。お願いします。はい、了解しました。まずですね、三上さんに、ゲーム内で実際にあるクリスタのセリフを一つ演じていただいています。でそれについて、なんと返事をするかをニコニコ生放送のアンケート機能で決めていただき、選ばれた回答に対してさらに三上さんから一言いただきたいと思います。なるほど、わかりました。ちなみに今回やるのはどんなシーンになるんですかね。はい、今回演じていただくのはですね、はいクリスタが訓練で負傷したジャンの手当てをするシーンですね。でその際ジャンがクリスタは俺たちのことをいつもよく見てるよな、すげえと思うよとクリスタを褒めた後のクリスタのセリフから始まります。でそれを一緒に聞いていた主人公の目線で、視聴者の皆さんにはセリフを選んでいただきたいと思います。それでは三上さんお願いします。はい。ではちょっとスライドをじゃあ先ほどの私服のスライドで、はい。私あんまり戦闘は得意じゃないけど、こういうところならみんなの役に立てるかなって。ビリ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 。はい。私がちょっとオプションをつけてみたんですけど、ビリビリはないです。はい。交代としてね。そうですね。はい。ではそれでは、皆様回答をお選びください。はい。これ1番と2番になりますね。どっちが来ますかね。1の助け合うのはいいことだと思う。クリスタは偉いな。いやー、私はわからない。クリスタはどっちだとこれって好感度あるんですか。まああるかもしれない。より上がる方。上がる方が。より上がる方があります。どちらもまあちょっと上がるんですけど。さっきねミスしちゃったんでね、クリスタに話しかけてね。多分ね、助け合うのはいいことだと思うが、好感度上がる気がするな。やっぱりクリスタっていいことが好きじゃないですか。助け合ったりとか人を支え合うのが好きなのかなと思うので、ただし今日はわからないですよね。どっちが上がるか。そうですね。はい、ではもう結果が出ましたかね。のでここで締め切ります。それではアンケートの結果をお願いします。結構音程で偏りましたね。すごいですよね。2番。2番のクリスタは偉いなが。私ね、もう誰の気持ちもわからない。いや、みんなの気持ちがわからない。なるほど。はい、それはですね、それに対するクリスタの受け答えはどうなるのかということで、三上さんよろしくお願いします。偉くなんかないよ。友達を助けるのなんて当然のことだから。はい、ありがとうございます。なるほど、参考になりました。やっぱりね、今日私学ぶことがすごく多かったです。今後役作り参考にしたいと思います。今週末もイベントあったりするんでね。そうですね。ぜひぜひ。実は2番の方が好感度がより上がる。皆様ちょっと言いづらかったんで、よかったんですけど言ってもらって、そうです。だから本当にね、見てる皆さん本当に大正解で。そう、反面教師にしていいからね、私。もうね、みんなそのまま生きてよろしくお願いします。クリスさんのこと。はい、ではちょっとね、心に何か傷を負ったところで引き続きゲームをプレイしてみましょう。鈴木さん、準備の方はよろしいでしょうか。はい、大丈夫です。はい、それではゲーム画面お願いします。初陣。はい、第1章第2話ですね。はい。中衛部隊の支援だったよな。よし、訓練の成果を見せてやろうぜ。こ
兄さんが。ユミルが先行して偵察に出てるの。まずは合流しなくちゃ。左側にクリスタとコニーのアイコンありますよね。はい、まあ、前作も最大4人まで一緒に、共に戦えたんですけれども、今回もですね戦えまして、はい今、横についています。でちょっとね見づらいかもしれないですけど、コニーが刀のブレードの形してて、確かにクリスタはちょっと回復っていう、こうキャラによって役割が、今回ついてますので、そこら辺も選択しながら。なるほど。丸ボタンにコニーが丸ボタンってことは個別にこう何か指示が出る。こうやって例えばこうやってねおってやったら攻撃してやる。すごい。で右上にあるのが、今、前作もその引き続きですけれども、今何をやってくれみたいなところが右上の方に攻略ヒントのっていうか、今ユミリに近づけっていうのがミッションとしてありますので、これを見ながらゲームの方は進めていただければ、すんなりと進めることができるかなと思います。はい。で今ちょうど一緒に行きましょう。で仲間入りということで、左にはいそうですね。あれユミルのマーク立ってる。あれはユミルもまた違った効果を持つ。えらいことになってんぜ。巨人がもうこんなに。しかねえか。さっさと巨人どもを倒すぞ。いろんなとこで演弾が上がってますね。で、私もみんなのそうですね。役に立ちたい。今第2章なのでチュートリアル的なところで、今まだ右上にいろいろサポートで出てますけども、今作も近づいて、すごい。今回ですね、奇襲攻撃っていうのが新たに導入されてますので、それを今見せようとしております。そうですね。かっこいい。巨人に見つからない位置で、L2 ボタンを押しながら照準を合わせて、で一定時間見つからないで照準を合わせられると、三角ボタンで奇襲攻撃が発動できるっていうようなシステムです。反対にリスクもあって見つかると怒り浸透して向かってくるっていうのが。今は多分見つかるかもしれないですね。で今下に面のアイコンで見られてるっていう感じで。なるほど。大丈夫でしょうか。奇襲いく感じですか。もう確かにですね。でもケーキだけ。おお、同じに。今回ですね、ああいった形で手を払ったりとか、建物も本当に今ちょっとそう建物が。巨人が見つかったりとかいろいろ起こってくるとこういう。怖い。これはですね結構危ないですよ。建物の壊れ具合もだいぶ変わりましたよね。前作以上にリアル感を増してということで、建物の壊れ方もバージョンアップしてます。追っかけてきてますよ。鈴木さん。アグレッシブに追っかけてくるんで、で逃げ切るか味方に倒してもらうか、それとも危険を顧みず自分で向かって倒すかっていう感覚ぐらいになりますかね。すごい、今迫力がすごかったですね。前作はこう結構巨人の周り自由にずっと飛び回れてたんですけども、今作がああいった形で巨人も進化している。強くなってますので、気をつけながら戦っていただけると。いい感じですか。で、ここに今出たのがですね、ちょうど攻撃巨人の攻撃に対してタイミングよくですね、バツボタンを押すとですね、回避アクションができています。その後また三角ボタンを押していただくと、一気に逆転できるという。ちょっと分かりづらいんですけど、攻撃を、普通に避けるのか際で避けて、そうですね、隙をも使って一撃で倒しに行くのかみたいな、ちょっとアクションの駆け引きがですね、ちょっと伝わりづらいんですけど、そういうのも入ってるので、楽しそうですね。上手になったらそういったその遊びも楽しめる。その先ほどの巨人が非常にこう執拗に
プレイヤーを追うような状態であっても、ああいったアクションを駆使していただければ、まあ、戦えると。で、苦手な方は一旦逃げていただくというところですね。時短だ踏んでます？調整中です。申し訳ないですね。でもなんか味方もみんな頑張ってますね。大丈夫ですか？捕まって、まだね。また。で真ん中に赤いゲージがあるんで、あの期間を逃げ切るか、嘘。これ。ちょっとすごくないですかこれ。横でディレクターがちょって言ってるからこれ本当に私なんかも練習したんですけど、いやでも巨人強いな。ディレクターさんにとってもこのゲームはもうやり込みます。前作より本当にリアルに「進撃の巨人」の世界観を再現しようということで、まあ、自分だけじゃなくて建物も巨人もということで、よりですね本当にリアルな感じになるように今作ってる最中ですね。すごいですね。これで作ってる最中というか、まだ調整中なので。演壇が緑の演壇ですよ。助けを求めてる仲間。前作もねありましたね。ほっとけよ。ユミル冷たい。でも私は行く。さすがクリスター。それな。今ならわかる。これもやっぱり助けたことによってこうなんかサブクエスト的なあるんですね。今作もそういった入ってますので、ただ反対にユミルが言ってたように助けなくても別に進んだりはしますので。そうなんですね。なんか巨人の顔も一回捕まってみようかなと。確かに。痛いよ。いやすごい。味方が。ユミルはこうやって捕まった時に助けて救援のマークなるほど。ユミルのアイコンの右下の。やばい。ちょっと今先行弾を打つとですね、一番下の黄色い十字キーの下になって左下の一番下の黄色い十字キーあると思うんですけど、あれ使うと先行弾を打って目をくらますことによってバーサク状態解除できるっていうのもありますので、あんまりだから慣れてない時はそういったアイテムを使うとうまく倒せるかなとは思います。なるほど。アイテムも駆使して。そうですね。自信がある方はガンガンこう切っていただいていいんですけども、すごいですね。そして黙々と鈴木さんがこう勝っていくみたいな。ちょっと今なんとか死なずにかっこよくできてるんで、そろそろこれぐらいでよろしいですかね。そうですね。じゃあ戦闘シーンに関してはここまでということで。いや本当に盛りだくさんの内容と、やっぱり前作に比べていろいろな要素がパワーアップされたんですね。そうですね。もう巨人が怖すぎて思わず自分がプレイしてるかのようにもうってなっちゃいましたけど、ますます皆さんも発売が楽しみになったことと思います。ですね。ちなみに今回はですね、オリジナル巨人じゃない、ごめんなさい、オリジナル主人公でプレイしましたけれども、ちゃんとですね原作キャラクターを使えるモードもご用意しております。なんと、またオリジナル主人公についてはですね、今回は、生放送に合わせて開発中のものを先行してお見せいたしましたけれども、ここはですねさらに要素を加えてですね充実させていきたいと考えておりますので、詳細は今後発表していくので、ぜひご期待いただければと思います。今後また楽しみにしております。ということで以上「進撃の巨人2」世界初公開ゲームプレイでした。それではオープニングでもお話ししましたツイッターで寄せられた皆さんからのイラストをご紹介してまいります。こちらたくさん届いたので2枚ご紹介してまいります。まずこちらツイッターネームゆうとさんからのイラストです。じゃん。わー、かっこいい。
これはゆうとさんが描かれたイラストということですよね。なんかこれから決意を新たにブレードを見ている感じがまた素敵ですね。この短時間で書かれたんですね。すごいですね。そうなんですか？違うんですかね。募集してからなんですかね。すごい、ありがとうございます。いやー、では続いてのイラストも参りましょう。こちらツイッターネームイズムさんですかね。 ISM さんからいただきました。じゃん、エレンでございます。でもやっぱり皆さんこの短時間で書かれた可能性高いですね。進撃の巨人2楽しみですということのコメントが入っております。ありがとうございます。すごいですね。お上手なイラストということでですね、本当にお時間の都合でこの人数しかご紹介できなかったんですけども、他にもイラストがたくさん届いておりました。後でツイッターのハッシュタグでちょっといろいろと見たいと思います。本当に皆様ありがとうございました。ということで今後もですねご紹介できる機会があればぜひ皆さんまたご参加ください。では改めてここでお知らせでございます。小沼さん、鈴木さん、ではお願いします。じゃあフィリップの方を見えるかな。はい、調査報告3ということで、進撃の巨人2、発売はいつかというと、18年の気になりますね。はい、3月です。3月に決定です。ちょっとまだ先ですけれども、今、ワールドワイド同時発売ということで、頑張って今作ってますので、ぜひ、ご期待いただければと思います。はい、ということで、いやね、お正月も挟みますし、お年玉を貯めて学生さんとか買われること間違いないじゃないですか。ぜひぜひお願いします。さらにもう一つお知らせがあるんですよね。はい、はい、こちらになります。おお、なるほど。世界へ。なんか進撃の巨人2が続々と出展されるんですね。4としてですね、欧州各地のイベントに出展します。はい。すごい気になるんですけれども。じゃあ、スライドの方をお願いします。先ほどドイツのゲームスコムの方で8月で作ってるよということをやって、TGS で少し生放送的なことをやらさせていただきました。でワールドワイドで今回発売しようということを考えておりますのと、進撃の巨人日本だけじゃなくて本当にいろんなところで人気なんですね。なので、一番上の方はパリスゲームスウィーク、11月1日から5日になりますけども、こちらの方フランスはパリで行われてますけれども、ここで初プレイヤブル出展を行います。で同じ時期、イタリアの方でルッカの方でですね、やっぱりルッカのコミックス&ゲームスっていうイベントがありまして、こちらの方も、プレイヤブル出展する予定でいます。同日開催なんですね。はい。であとはですね、その前にですね、その前の週に、MCM ロンドンコミコンっていうの、これも長くやってるイベントなんですけれども、こちらのはイギリスロンドンの方で、行われまして、こちらの方は映像出展ということをやっています。はい。なるほど、本当に海外でもいろいろとやられてるんですね。位置的にはこんな感じですね。いやー、すごいですね。で私の方はフランスの方にこの時期は行っています。なるほど。いややはりね、海外進出ももちろん海外の盛り上がりもすごく気になるところではあるんですけれども、やはりね、日本にいる方はなかなかヨーロッパまで行けない方も多いと思うんですよね。そうですね。いやなんとかならないかな。いやせっかくの生放送ですしね、日本の方もたくさんご覧になってると思うので、なんとかしてください、小沼さん。でですね、日本の方はどうするかというと、よいしょ。プレイステーション祭りで祭りのですね、薩福阪、札幌、福岡、大阪で行われる祭りがあるんですけれども、こちらの方の福岡と大阪会場で、同じプレイヤブルデモを出展しようということが決定しております。なるほど、つまり日本の方は福岡と大阪に行けばプレイできるということですね。いや楽しみです。プレイステーション祭りとはどんなイベントっていうところなんですけれども、ちょっとスライドの方お願いします。はい、プレイステーション祭りはですね、ゲームが得意な人もそうでもない人もプレイステーションを通じて、みんなで楽しめるイベントの取り組みです。ステージや誰でも参加できるチャレンジコーナー、物販コーナーなどさまざまな催しが実施されております。
これはすごく気になるんですけれども、そのはいプレイステーション祭り自体はいつ開催されるんですかね。はい、ではこちらの方をご覧ください。プレイステーション祭り自体はですね、札幌会場が10月29日、福岡会場が11月5日、大阪会場が11月11日ですね。大阪だけ土曜日と他は日曜日で、ただですね、ゲーム進撃の巨人2に関しては、福岡と大阪、のみの出店で札幌の出店はありませんので、お気をつけいただければと思います。はい、では皆さんぜひそちらもチェックお願いいたします。ではですね、ここまでに公開されました進撃の巨人2の情報をおさらいしてまいりましょう。はい、小沼さんお願いします。リップがそちらですね。そうですね。最初の1番目、こちらの方は東京ゲームショウの方でも使ってましたけれども、立体機動アクションがより多彩にということが一つ。次は、巨人の動きが、先ほど見ていただきましたが、進化して戦闘がより、駆け引きが奥深くなったということです。で、ストーリーどこやるのっていうのいろいろありましたけれども、シーズン1から2まで、のストーリーと、それだと2だと原作の方はまだ終わってませんので、今回もですねゲームオリジナルの、終わり方をします。こちらの方はちゃんと先生とか講談師さんとかに、監修していただいたオリジナルゲームストーリーで終わりますので、こちらの方もぜひですねご期待いただきたいなと思います。あとは、先ほど冒頭で出しましたけども、プレイヤブルキャラクター数は、30人以上に上げました。で、日常パートで、自分の分身となるキャラクターが原作キャラクターとの交流ができるので楽しんでいただきたいなということと、オリジナル主人公が作成可能ということですね。7のハテナハテナハテナモード実装っていうのもすごく気になるんですけどね。こちらの方はまた後日情報を公開いたしますけれども、今日はですね開かないようになってなんとでもやっぱりすべて出すわけじゃなく、楽しみも取っておきたいですもんね。まだこういうモードもあるんだぞっていうことを今後皆さん、もう少しちゃんとした情報が出せる時になってからお話ししようかと思ってますので、お待ちいただければと思います。そちらも楽しみにしています。では最後にですね、ゲーム進撃の巨人2の製品情報をご案内いたします。はい、タイトルは進撃の巨人2です。対応機種、プレイステーション4、ビータ、ニンテンドースイッチ、スチームということになります。ジャンルは前回同様タクティカルハンティングアクションとしておりまして、発売予定は来年の3月ですので、ぜひご期待いただきたいと思います。はい、楽しみにしております。ということで盛りだくさんな放送でございましたが、そろそろお別れのお時間になってしまいました。早かったです。私も一視聴者としてゲームプレイとかをすごく見させていただいたんですけれども、いやー本当に臨場感がすごかったですね。ありがとうございます。なので私自身プレイするの楽しみにしています。来年の3月が楽しみです。では鈴木さん、ゲームを楽しみにしてくれているファンの皆さんにぜひメッセージをお願いします。今回戦闘パートであったり日常パートいろいろ情報を出させていただきましたけども、まだまだ明かしてない情報たくさんありますので、これから続々と出てくる情報をご期待いただければと思います。はい、ありがとうございます。では最後に小沼さん、ユーザーの皆さんに一言お願いします。はい、ですね、一言の前にちょっと、今後の噂をご用意しています。ちょっとね、今日はやった後にしばらくちょっと間が空きますので、1番目、11月に、ゲームプレイ動画を公開するらしいと。ちょっとなかなか札幌じゃねえや、福岡と大阪行けないよとか、当然ヨーロッパなんか行けないよっていうのはあるのは分かってるんですけれども、ですね、そちらの方のプレイ動画に関しては後で公開するんじゃないかっていう噂が流れてる噂ですよ。で12月に、TGS が第0回目とすると、今回1回目で、2回目の生放送をやるらしいよと
らしい。はい。全てやっぱり噂ですもんね。そうですね。開発状況のところもあるんで噂にしかならないですね。これは。はい。ちょっと内情をちょっとなんかちょっと笑いが止まんなくなってきましたね。心の声がちょっと出ちゃったんですけど、はい。すいません。で、ですね、進撃の巨人2もですね、前作もありましたけれども、豪華なセットがあるんじゃないかっていう計画がされているらしい。噂されております。はい、楽しみですね。ぜひ楽しみにお待ちいただければと思います。本当に盛りだくさんな情報ありがとうございました。ありがとうございました。では最後にですね、進撃の巨人2のテレビ CM をご覧いただきながらお別れしたいと思います。それからみんなでオープニングでも言いましたあのセリフを言いたいと思います。ニコ動の皆さん、そして全世界の皆さん、ツイッター民の皆さん、準備はいいですか？あのセリフですよ。出てましたからね、こうやってね。では、それでは参りましょう。皆さん発売まで楽しみにお待ちください。本日はご覧いただきありがとうございました。せーの、心臓を捧げよ。出た。ありがとうございました。絶望にその身を委ねよ。プレイステーション4で、プレイステーションビータで、ニンテンドースイッチで、この裏切り者が進撃の巨人2